今日はちょっと汁たくになっちゃいましたけど、卵丼と昨日食べた岡本中華のラーメン、徳島ラーメン、残り一玉ですけど食べちゃいます。というわけでこんな感じです。よしこよしこ、でもなんかどんどんこのカメラが傾いていってんやけど、どういうこと、なんでこんな傾いてくんのこのカメラ。ちょおかしいやろと考えても、なんでこんな傾いていってんの。まあいいか、よし。よしこはピント大丈夫かな。バケツ、はい、パ、はい、どうもパデモス協会でございます。眩しいね、やっぱ後ろ明るいと。これちょっとこれでいきますか。よし、あ、改めましてパ、はい、どうもパデモス協会でございます。というわけで岡本中華、もうこれパッと食べたいです。今日はちょっとね、茹で時間これ2分ちょっとなんですけど、1分茹でにしておきました。で、親子丼っていうか、卵丼は、親子丼じゃない、卵丼は玉ねぎなかったんで、ネギと卵です。味付けは、めんつゆ、白だし、醤油、砂糖ちょっとです。というわけで、いただきます。これから食べよう。こっちはもやしとネギしか乗ってません。うん、あ、ちょうどよかった。うん、硬さいい。あ、親子丼唐辛子かけたらよかったな。まあいいか今日は。あく、あく、熱いわ。やっぱほんで唐辛子がやっぱ欲しい。よし、取ってこう。よし、トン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 、オッケー。めっちゃ熱いわ、レンチン飯やけど。ご飯はね、だいぶ少ない、1合ないかな。今日は炊きたてじゃなかったんだよ。中毒やな。最近気づいたんやけど、卵丼とか親子丼にちょっと砂糖入れるとうまいよね。うん、ナポリタンもね。今まであんま料理で砂糖使ってこなかったんですけど、前になんかナポリタン作った時に砂糖入れると、あ、こんなうまなんやと思って、親子丼もちょっと入れてみたけど、違うね、ちょっと違うね。やっぱ汁多かったな。つゆだくすぎたわ。
うまいな、このラーメン。なんだよ、このまろやかさ。なんかね、ちょっと天一に通じるもんがあるのよな。こってりじゃないんやけど、このなんかまろやかさ。色も似てしな。そういや皆様にちょっと聞きたいことあってんけどお小遣いいくらいただもらってますか。お小遣い制の人ね、結婚されてる方とかので、趣味にどれぐらいお金使われてますか。なんかね、僕らぐらいは3から4万らしいんやけど、ちょっと昨日アニマルチャンネルで、もうお小遣い制でやるってことにしたんですよ、自分が。もう2万円、月2万円って決めてまあ動画撮る分、いろんなのちょっとこういうのも買ってみようかなっていうのもあるから、まあ普通やったら1万5000円ぐらいなんかなと、趣味使うお金って。まあだけどちょっとまあ動画も撮る分詰まったご飯粒が出てきた、2万5000円で始め、2万円で始めたんですけど、今趣味使ってるんで、どれぐらい使ってんのかなと思う、皆さん。正直、一人身の独身の方の俺からすると、まあ一般的アラフォーの収入ぐらいあるとして、結婚してる人は使えるもんね、そらね、使おうもたら。だからやっぱり欲求に負けて使ってしまう、これもあって小遣い制にしようと思って、アクアリウムね、一般的な皆さんどんな感じなんかなってちょっと昨日ふと思ったんで、1万円から1万5000円ぐらいなのかな、趣味使おうかねって。まあだけどゴルフやってることだったらクラブ買わなあかんかった、ボーナスの時に買おうかな、そういうのボーナス入ったし買ってもいいって奥さんに聞いたりするんですか。だけどそんなんもいいよね。というわけで、バテムソ協会、今日は程よい量、ちょうどいい、これぐらい苦しくないお腹いっぱいやーっていうほどじゃないぐらいのちょっといい腹
8分目9分目ぐらいでいい感じでございました。というわけでごちそうさまでした。ああ、今日一日頑張って良い週末を。